はいどうも、中坂レモンです。本日紹介すべきはこちら、ババーン、ナヤアグロですね、になります。はい、もともとね、ナヤアグロっていうのがアルノの天元かな、アルノの天元がいる一つ前の環境かな、ね、で、使えてたデッキなんですよ。で、どういうコンセプトで使えてたかっていうと、要は、白タンですね、白タンの高機能の野心家だったりとか、あとは、まあ、この辺のサリアとかをですね、まあ、ジャビノベールだったりとかで守るっていう動きが非常に強いよねっていうので使えたデッキです。要は、対 Z でサリアをジャビノベールで守って、かつプラス1カウンター乗っけると、まあ、トゲ平原でも落ちなくなるし、まあ、野心家とかも残すとそりゃ強いよねっていうのに、追加で赤をタッチして、まあ、白タンにない動きとして、速攻持ちですね、嵐探しだったりとか、腹のアレイヤーあたりを入れて、まあ、白タンのない、急なバーストダメージっていうのを出そうっていうデッキコンセプトだったんですよ。はい。まあ、そこからね、まあ、時は流れ、ネオン神川ですよ。はい。まあ、ネオン神川になってくると、まあ、除去耐性つける分にはめちゃくちゃ強いんですけど、インスタントの除去っていうのがめちゃくちゃ少なくなったんですよね。まあ、メインの除去は結構増えるんですけど、ただ、その増えたメインの除去も、大体が全体除去だったりとか、まあ、全体マイナス修正だったりとかで、まあ、そもそも除去耐性を付与するっていう動きはそんな強くないんですよ、今の環境。まあ、放浪とかもいますしね。はい。まあ、そうなってくると、もう完全に前寄りに寄せた方が強いんじゃないかなってことで、まあ、その辺の、まあ、サイドボードに入れる分には構わないと思うんですけど、その辺の、防御性能のあるカード、要は、まあ、ジャビノベールだったりとか、タミオの保管みたいな、そういう防御系能を全部抜いて、もうすべて火力にもうぶっ破したデッキになります。はい。まあさすがにね、除去ないのはあれかなと思ったんで、粗暴な精神だけと、ホローだけ、突っ込んで、まあ残りは、ほぼ人間であること含めて、ナヤルーンじゃないね、ナヤカード、ナヤのアグロって、ちょっともともと、なんていうか、土地軸を起こすことが多かったんですよ。はい。要は、前まではね、この、まあ、両面小道プラス、こっちのスローランド、で、なんとかしてたんですけど、さすがにね、腹荒れと白タンの動きから腹荒れ出す動きっていうのはさすがに重いってことで、まあ、新しく追加された、完成な中庭とかも含めて、はい、まあ、色も、結構楽に出るようになったのかなっていう印象です。要は、白ダブルさえ出ればね、完成な中庭から軍団天使、フォロー以外のカードは全部、コストが入るので、はい、非常に戦いやすくなったのかなっていう印象です。はい、かつね、白タンに強い要素としては、やっぱり、腹荒れですね。腹荒れのおかげで、サイズが上がるんですよね。はい。白タンって要は、野心化ミラーを起こしたときに、お互いサイズが、でかい方が強いってことになっちゃうので、はい。それが非常に強いのと、腹荒れが1枚あるだけで、相手の、誰だったかな、聖呪文縛りか、PV とかをね、止めることができるとか、そういう強い動きが非常に多いので、はい。今の環境的に合ってるのかなっていう印象です。はい。まあ全体除去多いデッキとかも少ないですし、まあその辺のデッキに対してはアグロゲートで詰めればいいだけですね。かつ、まあそういうのに対して、まあ嵐探しとかの速攻打点だったりとか、ほんといろんな動きがあるので、非常に強くなってるのかなと思います。はい、というわけで、本日このデッキ使ってランクマッチやっていきますが、勝率的にはいくつぐらいかな？まあ6割ぐらいかな。後手引いた時は負けてる気がするんですよね。うん、先手引いてる時は勝ってるんですけどね。対戦の方へ、どうぞー。はい、対戦よろしくお願いします。まあ、キープでいいんじゃないですかね。キープしましょうか。うん。野心家から入ってエーデリンかなーって感じしますね。沼。まあ、とりあえず野心家から入りましょう。ほい。で、まあ、エーデリン出して殴ってで、黒単色とかだと、まあ、野心家取ろうと思うとね、うん。職人鍵とかもちょっと使いづらいと思うんで、オルゾフですね。ブームスカール入ってそうな気はしますけどね。うん、これは人間でエスパーなんですかね。予言するのってまあドゥームスカールかあとシュタルンハイムの解放ぐらいしかないと思うんですけど、うん、白白、まあ緑置く意味はないですかね。ドゥームスカールっぽい気がする。うん、これはもう一旦エデリン立ててあげますか。まあ一応緑は置いときましょう。うん、エーデリン立てて、まあフォローを構えてで問題ないとは思います。まあドゥームスカール入ってるんでほぼオルゾフコンだとは思うんですけど、アンデス、あ、まあこれはここで
うん、ハンデスコミのオルドフコンっぽいですね。まあとりあえずエーデリンは殴りましょうか。ほい、うん、まあハンデスならこの土地は残しておいた方がいいかな。そうですね、うん、ハンデスとか使ったコントロールっぽいんで、それならここは残しておいた方がいいと思います。それとね、相手多分フォローを構えたことはバレてると思うので、うん、まあそのままなんとかかんとかしていきましょう。トークンはね、横並びしてあげてエーデリンで打点通しに行くのが一番強いと思うので、うん、あとは相手の除去次第かな。消失の宿とかは多分入ってるとは思うので、消失の宿、まあドゥームスカールは多分次は飛んでこないんで、うん、あと2ターンかな。土地もないですしね、土地3で止まったっぽい。ちなみに私は土地6引いてるので、うん、余裕で事故ですね。はい、だってね、アグロを使ってたら土地こんないらないんですよ。24だけども。お、土地引いてますね。うん、フォローでトークンプラス1でいいかな。そうですね、あーなるほど、そういうデッキですか。はい、なら、うーん、全体除去のことを考えるのであればって感じはちょっとするんですけど、まあこれはもう一回土地落として、全体除去のことを考えるのであればやんないことがあるんですけど、まあでも打点通したいですか。そうですね、おい、向こうから全体ずつ飛ばされるのが結構裏目ではあるんですが、あとここはプラスします。一応全体除去を取られた時のまあケアですね。残り6点、あと3点まで通せば、フロストドラゴンで勝てるんでいけそうですかね。グッドゲーム、大変ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。まあ先手野心かなんでキープですかね。土地があと1枚、うん、ないしは2枚ぐらい。てか、なんなら土地引けなくても野心家だけで勝てる可能性はありますけどね。うん。土地なくても一応野心家だけで勝てる未来はあるっちゃあるので。まあ、とりあえず野心家からスタートで問題ないとは思います。相手の色試合ですけどね。うん。アグロミラーだった場合は先に野心家勝てた方が絶対強いんで。まあ、野心家スタート、サリア置いて、って感じになるです。なりますかね。うん。あとは土地次第かな。うん、ボロス、ジェスカイかボロスかはちょっとあれですけど、まあ基本的にはボロスで見ちゃっていいかな。サリア置きましょう。まあ野心家に乗っけて殴ります。ナヤミラーですかね、これはありえそうではあるんですよね。うん、エーデリン、これは野心家に乗っけてでいいかな。うん、まあエーデリンは殴れないんで、まあ除去が飛んでこればちょっとあれですけども、あ、やっぱナヤですね。土地詰まったのが重いですね、これは。うん、あらあれ、46、どうするかな。さすがにエーデリンは取りますか。そうですね、うん、敵対者、一応片方だけは耐えれます。あ、オッケーオッケーオッケー。なら、聖戦士でそこのカラーで取ります。まあ野心家ガンガン育ってあげるのが一番強いはずではありますけどね。うん、まあ乗せ続けるとね、向こうの聖戦士で取られる可能性っていうのが出てくるので、まああんま同じところに乗せ続けるっていうのはちょっとあれではあるんですけどね。うん、これはフォローですかね。まあ次からはいいね、腹荒れでサリアのことサイズアップします。うん、いや暴君かな、いやサリアですね。うん、ファーストストライク持ってるのがでかいのと、
暴君に乗っけて暴君を取られちゃうと非常にめんどくさいことになるので、まあこっちでいいかなと思います。うん、破壊してくる可能性はあるんですけどね。ナヤカラーって簡単に破壊耐性とか、まあジャビノベールみたいなやつとか、あとはタミヨの保管とか、あとは何だったかな、タフ4以上の破壊とかね、結構いろいろあるんで、うん、まあこれはもう軍団の天使で詰めてあげるのが多分一番強いですかね。そうですね、うん、エーデリンはしばらく放置して、まあ軍団の天使落ち去り者の案内とかもできれば動かしたいですけどね。うん、で全体時期は絶対にとんでもないって言い切れるんで、うん、まあできれば土地引いて軍団の天使落ち去り者の案内で暴君をひっくり返してエーデリンパクってあげるのが一番強いかなという気はしますけど、PV 行きましたね。うん、 PV 行きましたね。まあフォローを取られるんですかねこれは。いや軍団の天使か、そうですね。うん、まあこいついるとね非常にめんどくさいことになるんで、向こうも上からしか殴れなくなりますからね。うん、こっちは引いた。まあ一応人間にしといて、これはフォローを構えますか。うん、野心家ガンガン育ててあげるのが強そうではあるかな。エーデリン次ハラアレが飛んできても大丈夫なようにしておきますか。はい、うん、エンド、これ下手に殴っちゃうといけないと思います。まあどっかのタイミングで殴り始めなきゃいけないんですけど、それは多分軍団の天使のタイミングでいいですね。うん、軍団の天使のタイミングと、あとはフォローとかもガンガン出せると思うので、そのタイミングとかでも問題はないとは思います。フォローで栄眼城とか構えてんじゃないかな。フォローが向こうにもある感じはしますけどね。うん、こっち引いた。これは腹荒れにくっつけます。一番サイズ上がる方向ですね。まあ軍団の天使を置きましょう。で殴り始めは多分軍団の天使からでいいんですよね。たとえ向こうから放浪が飛んできたとしても、うん、はい、捨てちゃっていいですからね。そろそろ腹荒れもすごいサイズになってきましたね。うん、まあ殴って19ですよ。19やっぱフォローありますね。うん、まあ予想通りなんで、まあ野心家とか取られるよりは全然マシなんでね、このまま詰めちゃいます。さっきはね相手永久に盤面絶対展開した方が強いタイミングでフォローを構え続けてるんで、うん、実はその動きってそんな強くないんですよね。うん、あちなみにここからフォローがエーデリンにプラスカウンター乗っけたとしても、まあ軍団の天使落ちたるものの案内者の2枚使って相手のエーデリン取りに行きます。粗暴な聖戦士がいい感じになってくれますね。うん、これもう一枚フォローは持ってんのかな、ぽいですね。うん、まあ軍団の天使でいいんじゃないかな。エーデリンである必要はなさそうですね。うん、軍団の天使、まあどうせもう一枚あるんでしょう。でこっからなんですけど、腹あれをもう育てる意味はあんまないかなと思うので、まあ一応トークンは生成しといて、これは軍団の天使、こいつはサリアですね。うん、そろそろ打点を散らしに行きましょう。どうせフォローはもう1枚あります。うん、まあなかったらなかったで結構簡単に勝てちゃうので、3、これで上が死にましたと。次軍団の天使出したら両方とも消せるんですよね。まあとりあえず聖戦士でエーデリン取りましょうか。ジャビノベール、オッケーオッケー。
特に問題はないです。うん、構え続ける方が弱いタイミングなので、なんでもうここから先はもう一枚軍団の天使出してこれにプラスくっつけて10点パンチで、まあ、フロスドラゴンも死んでって感じで勝ちですね。グッドゲーム、ダーありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。後手ですけど、まあ真とサリア聖戦士腹荒れまで見える手札なんでキープですね。うん、まあ真とサリア自体がめちゃくちゃなバグなので、まあこのままなんとかかんとかしていければすごく強いのかなと思いますけど、相手はワンマリガン。まあこれ聖戦士じゃなくても嵐探しでも OK になりましたね。うん、ブルール系と、まあミラーマッチの可能性もあるんですけどね。うん、あ、訪問者ルーンですね。まあじゃあサリア置いておきましょう。殴ります。有望な信徒自体が相当強いはずなので、対面的に自然主義者、有望な信徒で自然主義者殺せるんですよ。白1、これなー、聖戦士ダブルブロックしてきたら OK にしますか。はい、落とさない。じゃあなら聖戦士でそこの自然主義者取ります。うん、相当嫌なはずなんでこれ。うん、融和土地拾ってきて、まあスカルドの決戦もサリアで重くなってるんでね、このままなんとかできれば OK ですけど、まあこれは腹荒れ起きます。ここで対戦相手投了ですね。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。先手、まあキープしますかね。まあサリアスタートで3ターン目の動きはできれば引きたいですか。そうですね。うん、サリアスタート3ターン目の動き引ければ OK みたいな感じでいきます。相手はバンマリガンですね。うん、まあサリア払われまではいけるので、まあ見えてるんで、まあその間ですね。まあとりあえずタップインから処理してエンドですね。で、まあ完成な中庭で人間って言ってあげて、ヤスペラの保証、お、これは野心家からで良くなりましたね。うん、ティムールかな、緑タンの可能性もありますか。そうですね、グルール、いやティムールですね。これは驚くし、まあこれならサリアの方が良かったんですけど、まあ読めないことなんで無視で、まあサリアと有望な信徒、うん、除去切らせたって思いましょうか。腹荒れが結構綺麗に着地しそうな気もしますね。うん、ヤスペラもう一回轟く叱責飛んできますか。ありえそうですけどね。あ、柵迫、はい、軍団の天使まで来ましたね。まあでも腹荒れからでいいと思います。ヤスペラの保証がめっちゃ弱いんで今の状態だと、うん、灯籠を構えてもいいし軍団の天使出してもいいですね。うん、黄金河とかのことを考えるのであれば軍団の天使だけでもいいっちゃいいと思いますけど、エシカの戦車、これ有望な信徒でエシカの戦車割れるんだよな。あ、でも豪太な敵対者まで引いたな。なら敵対者置きますかね。うん、ここで対戦で投了ですね。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。まあ見ていただいたら分かる通りね、基本的には、まあ白の強い動き、要は野心家とかの押し付けのムーブしつつ、まあ嵐探しとかの速攻とか、払われとかの速攻プラス打点アップとかね、そういうのができるので、非常に今の環境で強いのかなっていう印象です。はい。たまにね、ミラーする時とかもあるんですけど、そういう時対面からタミオの補完とかね、構えてる動きっていうのがあるんですけど、まあ、構えるタイプのデッキよりも構えずにもうガンガン詰める方が強いんですよ。はい。まあ対コントロール相手はね、構えた方が強いんですけどね。はい。まあそういうのもあるんですが、まあやっぱりこうやってね、ガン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 詰めれるデッキの方が非常に強いのかなっていう印象は高いですかね。うん。まあ
普通にね、1ターン目の動きとかもしながら動くことができるのが非常にいいポイントなのかなと思います。ただね、注意点っていうのがいくつかあって、それが、まあ、感性の中庭で人間って絶対選ぶんですけど、人間選んだタイミングでおっしゃるものの案内とかが1ターン目に出ないんですよ。なので、その辺だけ注意しましょう。要は、1ターン目はできれば白の単色の、まあ、小道を置きたくて、まあ、中庭は2ターン目がいいよねっていう感じだったりとか、有望なシントですね。はい、有望なシントがあるなら、まあ、中庭からスタートしてもいいよねとか、まあ、いろんな考え方あるんですけど、要は、土地のね、中庭は人間としか言わないので、はい、人間、しっかり出せるようにしていきましょう。それか、もう一つあって、要は、おっしゃるものなんないと軍団の天使だけを見て、戦士っていうことがあります。はい。まあ、基本的に人間って言いたいんですけど、戦士はありだと思ってるので、はい。戦士っていう動き、非常に、重要になってくる可能性があります。要は、2枚目の中庭を引いた時ですかね。2枚目の中庭を引いた時とか、白1個しかなくて、まあ、白1個はエーデリンも別にないし、軍団の天使出したいよねって時に、戦士って言っておけば、おっしゃるものなんないとかも出るので、はい。なので、その辺のね、まあ、基本人間で、ごく稀に戦士を置くぐらいのイメージでいいかなと思います。要は1ターン目に動きたいときとかですかね。はい。なので、まあ、いろんな動きはあるんですけど、まあ、基本的には、戦いやすいデッキ、まあ、土地移行も減った動きですし、戦いやすいデッキであると思うので、よろしければ皆さんぜひ使ってみていかがでしょうか。というわけで、本日の紹介は以上となります。ご視聴ありがとうございました。まあ、次回もよろしくお願いします。それでは